自分から魂が抜け出て、外から自分を客観的に見る感じです。こんにちは、ゆりのマインドセットのゆりです。私のチャンネルへようこそ。今日は切れやすい人間になるな、メタ認知であなたも相手も幸せになるについてお伝えします。皆さんはメタ認知という言葉は知っていますか？メタ認知とは自分自身の思考や知識についての認識や理解のことを指します。つまり自分がどのように考えているのかを、どのような知識を持っているのかを意識する能力です。簡単に言うと、メタ認知というのは自分から魂が抜け出て、外から自分を客観的に見る感じです。何かトラブルがあった時や考えが衝突してしまった時に、人間は怒りを爆発させたり、ひどく落ち込んでしまったりします。怒りを爆発させると、周りの人に、あの人は瞬間湯沸かし器みたいだと嫌がられたり、嫌われたりして、他人との関係構築が難しくなります。ひどく落ち込んでしまうと、自分の全てが否定されたように死にたくなったりしてしまいます。どちらも自分のために良くない結果を生んでしまい、これが繰り返されると常に不信感を持った凝り固まった人間になり、寂しい人生を送る結果になります。メタ認知とは自分の考え方や知識について気づくことです。つまり自分が何を考えているかや何を知っているかを意識する力です。あなたがもし精神的に揺さぶられてしまった時、あなたは自分の中から抜け出して客観的に外からショックを受けている自分を観察してフィードバックしてあげてください。そうすることで、ああ、自分は今ものすごく怒っているんだ。〇〇と言われたことで自分のことをバカにされたと感じてしまったんだね。でも相手はもしかしたらそんなつもりじゃないかもしれないと分析して、確かに相手は配慮に欠ける言い方だったから頭に来たよね。でも相手は悪口で言ったわけじゃないと思うよと自分に教えてあげると良いです。メタ認知には自分を見守ること、自分を客観的に見ること、自分を整えることの3つの要素があります。自分を見守ることは自分の行動や考え方に気を配ることです。例えば勉強中に気が散った時にそれに気づいて集中するようにすることができます。自分を客観的に見ることは自分の得意なことや苦手なことを正しく理解することです。自分の能力や知識の範囲を把握して目標に向かって効果的な計画を立てることができます。自分を整えると自分の考え方や行動を修正することができるようになります。理解できない部分があれば、俯瞰する情報を探したり、新しい学習法を試したりして自分を整えることができます。メタ認知は学習や問題解決、決定をするときにとても重要です。自分の考え方や知識に気づくことで、より効果的な学びや問題解決ができます。また、自分を評価し、整えることで、成長や改善を促すこともできます。メタ認知は無意識的に行われ、経験や学びを通じて自然に発展することもあります。メタ認知は学びや思考力を向上させるだけでなく、自分を理解し、他人と良いコミュニケーションを取るためにも重要です。自分の考え方や知識を理解することで、他人の意見を理解しやすくなり、良いコミュニケーションができるようになります。メタ認知は認知心理学や教育心理学で研究されており、その重要性が認識されています。自分の考え方や知識に気づくことで、より効果的な学びや問題解決、成長が可能になります。皆さんも友人に相談された時に友人の置かれた状況を把握し、アドバイスすることができますよね。それなのに自分が悩んでいる時は、それで悩む自分は正しいのか、どうしたら良いのかわからなくて困らないですか？人のことだと的確に判断できるのに、自分のこととなると突然判断ができなくなる。そういう経験をされている人は多いと思います。私もモラハラで悩んでいる時に、モラハラについて調べまくりました。今ほど情報のない時だったので、少ない情報をもとに、本当にモラハラなのか、私が神経質すぎるのかも、勘違いかもしれない、優しい時もあるよと何年も悩んでいました。もやもやした気持ちで日々を過ごしていましたね。それがたまたま相談できた人と話をしていた時です。まさしく私と同じ体験をして、自分が悪いのか相手が悪いのか判断がつかなくて気持ちが冷えした方でした。話を聞いた時、私はそれはモラルハラスメントですよと言って、相手のどういう行為がモラハラに当たるのかをスラスラ説明していました。自分でも驚くくらいでした。その時に自分のことにはちゃんとした判断ができていなかったことに気がつきました。相談者はモヤモヤの原因が分かってすっきりしてくれて、相談が終了しました。相談が終わった後、私は私の置かれた状況をやっと把握することができました。自分のこととなると余計な気持ちが邪魔をして何枚ものフィルターをかけていたことに気がついたのです。メタ認知は自分のことを自分中心に見ないために、少し離れたところから第三者として見ることです。
そうすると自分の気持ちや状況を認めてあげることができ、良い解決策を自分に教えてあげることができます。このメタ認知能力を身につけることで、それまでとは違って不安になりにくくなるのです。怒りのコントロールもしやすくなります。怒りの気持ちはすぐに爆発させず5秒待ちましょう。5秒待つことで一気に湧き上がった怒りの気持ちが一旦落ち着くことができます。さらにメタ認知で自分の怒りを客観視できると、今怒るべきなのかそうでないのかが理解できます。怒るべきと分かった時は怒って大丈夫ですが、瞬間湯沸かし器的怒号ではなく冷静に怒らないといけないため、原因を相手に分からせることができます。瞬間湯沸かし器的に怒っても相手には感情をコントロールできない人間と取られてしまいます。冷静に怒ることは相手に反省を促すことができます。よく普段優しくて怒らない人が怒ると怖いと言いますが、まさしくその状態です。感情的ではなく冷静に怒られる方が実は数段怖いのです。同じ感じでネガティブな気持ちやストレスに打ちのめされそうになった時にも大きく深呼吸をしてメタ認知能力で自分をケアしてあげましょう。あなたは自分でありながら自分の一番の理解者になるのです。この時の注意点としては、私などの一人称ではなく三人称や名前を呼ぶようにしてください。実は脳の特徴で自分に褒められても人に褒められた時と同じような嬉しい気持ちになるというのがあります。自己肯定感の高い人もメタ認知は取り入れています。あなたもぜひメタ認知を取り入れ、自分や他人とのコミュニケーションを円滑にしましょう。今日は切れやすい人間になるな、メタ認知であなたも相手も幸せになるについてお伝えしました。もし役に立ったらチャンネル登録をしていただくと励みになります。通知設定をオンにして最新情報をお楽しみください。次回の動画もお楽しみに。私と一緒にポジティブな私になりましょう。